顔隠さないと落ち着かないよ。いってらっしゃい。村くん、落ち着くのだ。面がなくてもお前はお前だ。自信を持て。さあ、俺にちゃんと顔を見せてくれ。そうは言っても、無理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 なんです。って黒影様、姿が見えないのですが。どうやら時が近づいてきたようだ。お前たちとの再会で俺の人生には一片の未練もなくなった。今度こそ本当に別れの時が来たのだ。そんな、老いた者は去り、若者に道を託す。これは自然な成り行きだ。悲しむことではない。でもでもでも、さあ最後にもう一度、よく顔を見せてくれ。顔を見せてと言われても。あ、そうです。黒影様、もうちょっとだけ、もうちょっとだけ消えないで我慢してください。おや、村雲さんではございませんか。何の御用ですか。何の御用って、分かってるはずです。ああ、これのことですか。そうです。その面を返してもらいます。ついでにヨミさんたちの櫓も壊します。あら、ついでになんて軽い気持ちで私たちの櫓が壊せると思っているのですか。随分と甘く見られたものです。なんとでも言ってください。まだは勝たないとダメなんです。黒影様のためにどうしても。Yeah!
マイジュンリュウ、まだまだ行きます。夢にマイチでどうぞ。スリースリューHey!
我の勝ちだ。面を取り返し、櫓も壊した。ええ、見事でした。村雲さんの勝ちです。読み、礼を言う。お前が面を奪ってくれたおかげで、我は前に進む意志を取り戻した。また手強い善人が増えてしまいましたね。そういうことだ。では黒影様に別れを告げてくる。ええ、しっかりと思いを伝えてくださいね。黒影様、黒影様。村雲、見事な戦いだったな。見てください、これが我の顔です。その面はお前の一部、顔と言ってもいい。しかと見たぞ。そしてこちらも。村雲、面をつけた顔もこっちの顔もどっちも我です。黒影様、しっかりとその目に焼き付けていってください。ああ、焼き付けた。お前のその優しい顔、しっかりとこの目に焼き付けたぞ。黒影様。さらばだ、村雲。ありがとう、村雲。俺は幸せだった。ああ、さようなら、黒影様。すみません、悪いこと聞かず成長しちゃってすみません。